天水河湖公園にある人工湖。奥は、河湖山荘。天水河湖公園は、香港深海元諦く天水河湖ニュータウンの中央にある面積14.8ヘクタールの公園であり、周囲を河湖山荘、桶深湖、天水村、天分かる村といった住宅や天水河湖体育館、天水河湖運動場、天水河湖遊泳地などに囲まれている。 天水河い公園の前身は、天水河湖市鎮公園であり、天水河いニュータウンの建設に際して、その中心となる公園として、天水河い第22区分区公園が計画された。公園の用地はもともと、過去残層の建設予定地の中に含まれており、これを開発した長高実業の関連企業である、高市上有限講師が1億1000万円以上をかけて建設した。 公園は2回に分けて完成し、第1期は1993年3月26日に、第2期は1997年1月16日に開園した。完成当初はそのほとんどが芝生であり、市民の憩いの場となっていたが、1998年には樹木も植えられている。他に公園には人工湖があり、当初はボートで遊ぶことができたが、2003年より、 利用できなくなった。園内には、公園の名前から、天と水をイメージした、人工庫や噴水が設置されている。他に、以下のような施設がある。公園内には喫煙場所が設けられており、その他の場所では禁煙となっている。217LS 天水学校医二22区分区、公園第一期公邸、日下小ため、第3類公邸3。 1991年8月5日、217、LS 天水が濃い第22区分区公園第1期、公邸、日下げ小ため、第2類、公邸。1992年12月28日、257LS、天水が濃い第22区地区公園、第2期公邸政府、与え高市場有限公師合作発展的、公邸。 1993年12月24日、安志楽及び文化事務所天生学湖公園背景アーカイブド2006年7月18日、アットザウェイバックマシン、安志楽及び文化事務所公有楽場的禁煙安、灰元明くアーカイブド2008年1月25日、アットザウェイバックマシン。ありがとうございます。